は富士デック前、富士デック前です。前沢駅は前沢駅から徒歩およそ5分のところに聖安寺というお寺にあります。本堂の裏にある聖安寺庭園は中でも雨上がりの天気は安心で安心が思わせる深い自然の世界があります。この列車は八日駅方面大三島に行きワンマン列車です。駅員の左手は一番前のドアがおすすめですので、到着前の放送をお確かめの上お待ちください。ただしは1000円です。タバコはご遠慮ください。ただしは携帯電話をマナーモードに切り替え、通話はご遠慮ください。また、運転までについては、到着時は携帯電話の電源をお切りください。鳥居本です。自動車部品で未来をつなぐ国産バネ工場、彦根工場と滋賀県交通対策協議会からのお願いです。みんなで交通事故をなくしましょう。焦らずに、煽る心にブレーキを。鳥居本です。駅員のいない駅ですので、運賃、実は
からお降りください。整理券は運転士に分かりやすくお見せください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は彦根です。市や職能台から生まれる未来のテクノロジーと自分で考えものづくりができる新教育。市や職能台が彦根駅で JR へ乗り換え、戸倉駅から徒歩10分。詳しくはご自宅の不要品整理、断捨離をお考えならイオンタウン彦根1階買取ステーション A9 にお任せください。古いもので価値がわからない商品をプロの鑑識がしっかりご指導いたします。必要買取の不要買取ステーション A9 へお手軽にお問い合わせください。彦根市にある彦根城は左端に直高くを残しています。建てられた当時の姿を保つ伝統技術および綺麗なカンボジア柄が国宝に認められております。また、彦根城の桜は美しく、特に思いの胸森に咲く桜は綺麗です。実は駅の改札口をお立ちください。JR 線はお乗り換えです。
川で川かもしれない。鉄道をご利用いただきありがとうございます。次は彦根セリ川です。お子様からお越しいるので、お肌のことからお気軽にご相談ください。深町に着く地域は今町交差点に停車ございます。この列車は八日市方面大見八幡に行きワンマン列車です。駅員のいない駅では一番前のドアがお見口ですので、到着前の放送をお確かめの上お待ちください。車内は禁煙です。おタバコはご遠慮ください。車内では携帯電話をマナーモードに切り替え、車はご遠慮ください。また、優先パセフィック線では混雑時には携帯電話の点検をおしてください。彦根セリ川です。駅員のいない駅ですので、運賃
は前の運賃箱にお入れになり、一番前のドアからお降りください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は彦根口です。放課後を過ごすなら彦根自動車学校彦根口駅から徒歩5分、ご自宅学校まで無料送迎バスでお伺いします。対応列車からお知らせを行います。車列のお待ちください。